はい、どうもジンさんです。今回は解禁された公式 Q&A の中でマダラメキについて面白い情報が明かされているので、それについて共有していこうと思います。というわけで早速まずは解禁された公式 Q&A を見てみましょう。質問、一角さんとしのちゃんはルコン街でどういう生活を送っていたんですか？血は繋がっているかいないかわからないけど家族なのですか？これに対して久保先生は、回答、普通に親戚です。マダラメキは名家で一角は変人扱いですということでした。いかがでしょうか。一角は皆さんご存知の通りですが、一方シノは最終章で最初に出てきた死神です。彼女実はマダラメの姓を持つ13番隊の死神で、さらに一角との関係ははっきりと明言されていませんでした。それがこの回答で明かされたということで、すっきりしたところはあります。しかし一方で新たな謎というか、どういうことというのがありまして、それがマダラメ家は名家という部分ですよね。名家とはウィキペディアによると、代々続いている伝統のある家のこと、名族、名門とあります。マダラメ家という言葉を踏まえると、まず最初に思い浮かんだのは貴族ですよね。そして一角は変人扱いされている、これはおそらく一角がルコン街で戦いに明け暮れていた、この点が変人扱いされている理由なのかなと連想されていきますね。ということはつまりマダラメ家は貴族であり、戦闘狂の一角が変人扱いされるという点から、他のマダラメ家の死神は血の気が多いわけではなさそうというのも想像できるわけですね。マダラメ家ってまさか貴族なのって感じから、ここにも一角の宝月丸が救われそうな様子が見えてきそうで、少し興奮したのもあります。ただ一方で貴族と決めつけるのはどうなのかという意見もございます。というのもこの回答で久保先生は、名家だとは言いつつも貴族であるということは言っていません。またルコン街でどういう生活をという質問に対し、ルコン街ではなく精霊邸ですみたいな否定は回答の中にありません。さらに久保先生監修の小説では、一角と篠について次のように記載されております。篠はマダラメ一角の妹かいとこらしい。らしいというのは、彼女や一角の一族はルコン街で毎日切ったはったを繰り返しており、二人の物心つく前に次々と親が死んで親戚をたらい回しにされたため、自分たちも正確な関係がよく分かっていないとのことだった。当時は二人の関係に関してこのように曖昧に記載されていましたが、注目するべきはマダラメ家に関する記載です。やはりこの中でも精霊帝や貴族というワードは出てこず、ルコン街、次々と親が死んでというワードから、ルコン街で生活をしている一族という感じがします。なのでこちらの情報を含めると、マダラメ家はルコン街に住まう名家の一族であり、一角が変人扱いされている理由は他にあるという説も考えられるわけですね。一角は事務仕事に長けており、裁縫なども得意な性格ですから、荒くれ一族の中でそういう感じの性格が変人扱いされているみたいな可能性も考えられるわけです。一角と共に毎日切ったはったした篠は変人扱いされておらず、一角だけのようですから、そこもポイントになるかもしれません。いずれにせよ、マダラメ家が精霊邸に住まう貴族なのか、それともルコン街に住まう名家で貴族ではないのか、皆さんはどう思われるでしょうか。コメントお待ちしております。以上、マダラメ家に関する Q&A でした。動画の内容いかがだったでしょうか。ちなみに僕は貴族ではないと思っております。何らかの分野に長けた名家であり、一角だけ変人扱いされているのは血の気が多い以外の点が関係してくるのだろうと思っております。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価お待ちしております。